本日はこちらソニーの SLV-FX9 ということで、VHS デッキの方になります。こちらの方はハードオフジャンクということで、お安く購入できたんですが、こちらですね、実際に壊れているということで、どんな現象かと言いますと、映像が出ない、音声は出ますということで、売られていました。なので、テストができる場所があるんですけど、そこで、あれやこれやと、いろいろやってたんですけど、どうもですね、音声しか出てない。完全に映像は出てなくて、ザラメのザラメ、シャーとなってたんで、これはちょっとヘッドの問題でも復活できないかなと。ヘッドの摩耗、そういったところから完全にですね、映像が出ない可能性もあるんで、買おうかどうか迷ったんですけど、購入しました。今から見ていただこうかなと思います。それでは、いきます。レッツゴー。こちらの方が、ソニーの、VHS になります。で、こう上から見ていただくと、ソニーって書いて、これはね、ちょっと私好みで、壊れてるんですけど、ちょっとこれ使えたらいいなという思いで購入しています。結構ね、私デザインこだわるんで、デザイン性がいいものをどうしてもですね、購入したい。こんな感じですね。はい。人気があると思われるデッキなんですが、こんな感じですね。SLV-FX9 ということで、VHS 再生できましたが、音声出ても映像が、ノイズだけです。リモコン電源ケーブル付属ということで1100円でした。リモコンがついていまして、かつ、ハードオフ特有のですね、まだ横の傷が浅い状況で、おそらく、これ2月の12日の、入荷になってますんで、まだですね、そんなに漁られてない。デッキかなと思います。まあ、とはいえ、まあ、これ映像出したらザラミになるんで、まあ、みんながこう、手出さない、デッキだと思うんですが、こちらの方ですね、今からテスト、まあ、テストしたんですけど、もう一回ですね、おさらいのためにやっていきたいと思います。それでは、準備の方をしていきます。パンツを脱ぐように、取りまして、外していきます。いつものデスマシーンの方を取りまして、テストしていきます。こちら、デスマシーン。やはりちょっと息切れしますね、冬やのに。まず、こちらですね、入れていきます。はい。もうやめてくれへんかな、もうこれ。ちょっともう勘弁して。こんな感じですね。焦った。こんな感じです。はい。ただ音は、正確に出てますね。なので、音声はちゃんと読み取りできてるっていうことは、テープはちゃんと、巻き取り、ローディングされて流れていってんのかなっていう予測はつきますね。ここのタイミングでは。で、ここのですね、穴ぼこから、私覗いてたんですよ。ずっとこう、ハードフでちょっと怪しいなと思われながらも。こっからですね、覗いて、ローディングが動いてるかとかですね、ずーっと見てたんですけど、ここもちゃんと動いてそうなんですよね。なので、まあ、こっからも覗いたりしてたんですけど、ローディングは動いてると。ただ、映りが確かに出ないっていうことで、ちょっとこちらですね、見ていこうかなと思います。リモコンの方が、ついていました。ソニーにしてはちょっと珍しいリモコンかなと。小さめの、リモコンになります。これがセットで1100円って結構お得だなと。私自身思ったんですけど、こちらですね、今から開けて、で、ヘッドの清掃ぐらいしかないかなと思うんですけど、まあそのローディング装置の部分とか、触ってみて映像が出てくる位置がないか、みたいなところをちょっと探っていこうかなと思います。はい。それではこちら開けていきたいと思います。で、まず横ですね、横2箇所。後ろが、ですね、こちらは、あ、後ろネジないですね。よいしょ。開封の儀を、していきたいと思います。開封のぎ。はい、いきます。開封します。どっから開けんの、これ。ちょっとなんか開け方が特殊ですね。あ、こんな感じか。この後ろをちょこっとこう横にこう、ハの字にしてやると、シューッと開きました。どうしたらいいのかな。後ろに下げつつ、
揚げてやると。うわ、ちょっと待って、何今の、え、ちょっと待って、カセットがスッポーンって抜けました。え、いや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 、これ覗きながらやったらおでこにパコーン当たりますね。なんなんもう、この辺がロジックボードで、ここメカが上に乗っていて、でここに電源部分、トランスとかおそらくあるのかなと。非常にあのシンプルな機構で、おそらくこの部分っていうのは、ここ、この辺を外すと、おそらくこの辺外すとこれパカッと取れる仕組みではないですかね、と考えたら結構メンテナンスしやすい機構になってます。こちらがヘッドですね。ヘッドの汚れかな、ヘッドの汚れをまず、可能性として考えたんで、ヘッドの汚れやったら若干映像出るような気もするんですけど、全く出てないので何か別のトラブルのような気もしますが、こちらですね、清掃していきたいと思います。名刺を使いまして綺麗にしていきます。あんまり汚れないわ、これ見えますかね、そんなにね汚れがないから真っ白に見えますよね。まずいな、ちょっとパーツクリーナー使っていきます。若干汚れはあったけど、一旦ですねパーツクリーナーでこのローディング部分とか全部ですね、油を保湿してるのを取っていきます。結構やっぱ汚れ自体は埃とかですねあるんで、それは取っとく方がいいかなと思うんですけど、この辺も普通に動きますし、でローディングもちゃんと動いてますし、この辺の映像ケーブルは抜けてないですし、悪いところはなさそうだと。でちょっとグリスアップしときましょうか。カセットが出る部分ですね、ここの横に、この辺のグリスもちょっと硬化してるので、ここ取るの忘れてたな。この辺のですねグリスが硬化するとちょっと動き悪くなると思うんで、こんなグリスが硬化してますね。あ、このなんか白素みたいになってますね。白素みたいな、固まったら白素みたいな。はい、ちょっとカセットテープがですね、取り出しの時に飛んでいってしまうんですけど、その辺が治ってるか
はい、じゃあ再生するか見ていきます。お、治りましたね。ちょっとまだこの揺らぎは何や、テープかな。映ってますね、ちゃんと。今だって若いくせに、うん、いやー、でもこれヘッドだったんですかね。ヘッドの方はですね、そんなに汚れなかったんですけど、以前コメントで、印刷されてないあの名刺の裏であるとか、まあそういったところで、やった方がいいですっていうコメントをいただきましたんで、ちょっとそれで、やったところですね、非常にうまく、完全にザラメだったやつが、このようにですね、読むようになったと。いやー、ほんと嬉しいですね、これ。こんな簡単に治った。いやー、ちょっと嬉しいわ。まあそんな感じでですね、こちら映像の方が出るっていうことが分かりましたんで、まあヘッドの汚れはそんななかったんですけど、恐る恐る再生してみると、綺麗に映りましたんで、まあ、どこが悪かったかっていうのは正直分かんないんですけど、まあおそらくヘッドだろうなというところまでしかちょっと分からないんですが、まあ今からこのカセットがですね、飛んでくると、こういう出方になってしまうんで、ちょっとこれだけですね、今から直していきたいなと。どこが悪いんやろな。これ上になかなか上がらないのがまあ原因なのかなと思います。上に上がりきったのがだいぶ遅くなって、スパーンとこう、なんか出てしまうっていうので、おそらくここの動きがついてきてない。可能性がありますね。ここの動きが遅すぎて、もう本来はスライドの方に移ってるはずなのに、まだ、こう、上に引き上げようという、ところで、若干その遅延が発生したために、最後に押し出しが、パコーンとこう行ってしまうと、いうことかなと。ちょっともう一回やってみますね。こういう感じで、取り出し、やっぱ上になかなか上がってないですね。なのでカセットを何回か動かしていきます。これがすぐに上がらへん、上がりきらないから、かなりあの圧力かかってここでストーンといってしまう。この辺の上げ下げするところですね。グリスをもっと塗っていきます。おかしいかな。でもなんか動きおかしいな。これが動く動力どこにあるんでしょうね。カラカラ音がするなと思ったら、こんな部品がですね入ってましたね。わ、この部品のせいでカセットがちゃんといかないんかもしれないですね。ここにですね、こういう部品がありまして、これがですねここについてたと。でこのバネがもうこれ飛んでいったんで、この部品がおそらくうまく作動しないために今の現象になるのかな。エポキシで固めていこうかなっていうところなんですけど、ちょっとですねこの部品を作るのが非常に厳しいなと。こちらですね、100均で売ってるエポキシ AB タイプって言われるやつで、これ AB を混ぜ合わせると非常に強力な、プラスチックができるんで、まあ、プラスチック同士をですね、くっつけたりおそらくできるのかなと思います。で接着は、硬質プラスチック、金属、ガラス、陶器、タイル、まあそういったものに使えると。使用方法は AB を、混ぜる感じですね。一回やってみましょうか。はい、見えますかね、これ。ちょうど割れたところをですね、つなげていきたいと思います。こんな感じです。付属のヘラでよく混ぜると。で接着する面に均一に縫い伸ばし、
で、指等に接着剤がつかないように注意しながら軽く固定。本体を強く押すと液が飛び出す場合があります。実用強度に達する時間は3時間以上で、1回やってみましょうか。エポキシがどこまで使えるのか。こちらですね、どこをくっつけるかっていう準備をまずします。まず置き台を作ると、まず混ぜていきます。もう本当にちょっとでいいかなと。同じ分量っていうのはまだ難しいですね。臭いこれ。くっさで混ぜまして、でちょっとつけていきます。さあ、この辺の上から上からベチャッと塗ったのかな。こんな感じで今接合部分ですね、エポキシを塗りまして、でこの2色を2つ混ぜたんですけど、ものすごい何とも言えない匂いがしてきて臭いんですけど、でこれで明日になった時にエポキシがカチッと固まっていれば、まあこれでおそらく、使えるようになるんじゃないかなと。まあ、若干ですね、このヒビに綺麗に付いてないような気もするんですけど、まあ、このエポキシ自体がですね、非常に強力であれば、ここの接合をちゃんとしてくれるんじゃないかなというちょっと期待も含めて、これで固めていきたいと思います。溝を作りまして、これ。ここの溝に、これを、こういう感じではめると。これでここにエポキシをちょっとつけていこうかなと。これで一旦ここにですね、これはめてこういう感じで、でここをですね接続して、これでどうなるかですね、ちょっとやってみようかなと思います。一応できました。まあ、こんな感じでですね、一旦できたんで、これをですね今からビデオを入れて問題なくなっているか見ていきたいと思います。それでは入れていきます。再生はすると、で取り出し、ということで部品は関係なかったということでしたね。まあどうしようかな。これ取ろうか。これを取ってで、ちょっと見てみるかですね。プラスチックの部品が欠けてるみたいなんですね。それでこの現象が起きるっていうサイトをどっかで見て、細かくは載ってなかったんですけど、この現象が起きるために、どうしてもプラスチックを直す必要があるということみたいなんですけど、まあどこが壊れているかっていうのはこの段階ではわからないんで、この部品を、取っていこうかなと。で、そのためにはこの黒いところですね、このネジ。2箇所、左右あるので、それを外してちょっと見てみるかですね。簡単に取れそうなんですけど、前の前面パネル取ってみましょうか。まずおっと外れました。はい、よし、こういう感じになって、なるほど、こんな感じでしたね。こういう部品、なんでこれがこれだけが自立して動くのが未だにまだわからないんですけど、どういう仕組みなんやろうな。あ、なんか取れた。うわ、嫌やな。これが嫌なんですよね。欠けがあるかなと思って見てるんですけど、この辺、このここの棒で、その先にここギアついてるんですね。で、このギアがここのギアと連動して、これが回ると。で、これが回るとともにこれが動くようになるんですよ。で、ギアの掛けは、なんかネットではギアの掛けのせいって書いてあるんですけど、こいつはですね、そんなギアの掛けもなく、
で、まあカセットは入ります。なんかこう引っかかった後、最後力を絞って出てくるようなイメージで、あのなんかこうスムーズさがないんですね。スムーズさが全然ない。上に上げようとする力が結構いっぱいいっぱいになって、で力をかけて最後上がりきったと思ったら、もうスライドの方はドーンズドーンとこう出るような感じ。上に上げる力が弱い。こういうメカ部分直さない方はもう何を直せねえって話ですよね。いやーちょっとわかんないですね。このギアの部分にもうちょっとグリップをつけてみましょうか。ちょっとずつなんか分かったような気がするんですけど、ここの蓋をこの開け閉めするところがここにあるんですね。これがどうも蓋を開けるのに非常にですね、負荷がかかって取り出しにくくなってるんじゃないかなという感じがしています。でこの蓋を開けたままこれをイジェクトすると非常にですねスムーズにいくので、この状態でやったら分かるのか。この状態であれば、ここ特に負荷かかってないので取り出しがスムーズなのかなと。はい、ここを取り出そうとした時に、これを押さえると非常にですね飛び出すんですよ。ここを押さえながらやると非常に飛び出すことになる。ちょっと軽く負荷を与えるとこんな感じ。だからここがやっぱり重たい原因でなかなか上に上がりにくくなってると。まあおそらくはもうこの動力源がもともとですね強かったのが弱くなってきてるせいもあるかなと思うんですけど、でここの上に上げる部分ですね。要はこの蓋を上げる部分。この辺をですね、負荷をもうちょっと減らすように、なんかできないかなと。ちょっとその辺を考えていきたいなと思います。力が足りない。っていうことになってんのかなと思いますんで、このシャーシ、このメカ部分を一回取っていこうかなと思います。取れると、はい、こんな感じになってますね。でここが、ローディング部分、はい、こんな感じになってますね。でこれはちょっと後で清掃するとして、これが劣化してるんじゃないかということで、こちらですね全体的にグリスを全部取ってしまいたいと思います。全部グリスが、ベルトはなんとか大丈夫ですね。こちらですね、このゴムベルトはまだ大丈夫なので、ラバープロテクトでちょっとゴムベルトがですね劣化しないようにしとこうかなと、ね、このエタノールで、やっていきます。これは若干あるかなって感じですね。グリスの方を塗っていこうかなと。これで負荷がなくなれば、もしかしたら動く可能性が出てきますので、一回ですねテストの方をしていきます。
ぱダメですね。この蓋の部分をこう上げながらやると比較的ですね、今ちょっとやってみるんですけど、上げながらやるとはい、テープがまあスムーズに出やすくなるんですけど、この蓋を開ける機構ですね、このそもそもの動力自体を、グリスアップして上げようかなと思ったんですけど、それもちょっとうまくいかずでした。カセットがこう上に上がってくるタイミングでこいつと同期してるんですよ。このこれね、これ何してるかというと、カセットの蓋を、まあ、前面パネルの蓋を開けるための機構になっていて、今カセットが下に挿入されている状態で、これがこう上に上がっていくと、こう上に上がっていくと、ここですね、これカセットが上に行くとここに突起が出てきて、でこれがこう上に上がると、こう上に上がって、で蓋を開ける機構になってるんですけど、こうカセットが上に上がると同時にここを押す力っていうのが非常にですね、負荷がかかって上がりにくくなってるというのが今の現象で、ここ取ってしまおうかなと。ここのバネになってる、ここのもうこれすら、このバネすら厳しいんじゃないかなと。このバネがなかったら意外と行く可能性もあるかなとちょっと思ったりとかですね、まあしててね、もう切ってしまうかなんかしようかなと思うんですけど、多分大丈夫だと思うんですよ。これがどうもこの負荷ですら辛い。はい、こんな感じで一回やってみましょうか。はい、もう一回。おう、ちょっとマシになったんじゃないですかね。と電源つけて、で行きます。まあこんな感じで終わりにしたいと思います。ここがですね、やっぱりどうしても負荷がかかっていて開けづらくなってると。あ、開いたと思ったらもうその後スパーンとこうカセットが出てくるような、なんていうんですか、もうギリギリまでこう開けようとするんですけど開かない。でも最終的には開いてしまうんで、そこでスパーンとこうカセットにこう力がかかってしまっていて、なんか説明しづらいですけど、入れるときは、まあ、こんな感じですね。負荷がかかるので見といてください。これがやっぱりね、負荷がかかってるんですね。この蓋の問題ですね。ここ、ロウを塗ろうかな。ここ。両方の隙間に。で、ロウを塗ると、ここ、つるっといってくれて、比較的ですね、今まで以上にスムーズにいかへんかなということで、ここロウを塗るちょっと準備をしていきます。両方にグリスをちょっとふんだんに塗ってみましたけど、この蓋を開ける部分もちょっとこれもなんとかしないといけないかなと思っていて、ここ蓋を開ける部分ですね、ここをこういう風に開けるんですよ。こういう風に、なのでこの裏側がどうもグリスを必要とする、ここですね、ここで、ちょっとそこの辺ですね、グリスを大量に塗ったんですけど、これを開けるパワーがないっていうのはちょっと、グリスだけではどうしようもないのかもしれないですけど、はい、いきます。はい、まあということで、やはりですね、もうこの蓋、このバネ取ったろかな、このバネ、こういうバネがここ入ってるんですね。で、そのおかげでこう
あの蓋が閉まるようになってるんですけど、この垂直にしてるとおそらく重力の力で下に下がるかなと思うんで、まあ機体をですねこういう風にしたらこれがペラって下がってしまうとしても、ここのパワーは負荷が減るんじゃない、ここの負荷は減るんじゃないかなと思うんで、このバネを一回仮にちょっと取ってどんな感じになるか見ていきます。はい、こんな感じでフラーとなってしまいましたが、これで一回ちょっとやってみましょうか。普段でもちょっとペロンとなってしまってますが、なんか微妙やな、微妙やな、一緒か。まあグリスアップもしても、ここ全体的に裏をグリスアップしてるんですけど改善できませんでした。なのでここのモーターをもう一回取っ替えてみるかですね。これあの全てですね一つのモーターで動いてるんですけど、そのモーターを取り替えて改善するか見てみるのも一つかなと思います。思う存分ですね、入れていきます。ギアかけっていうことで、あの最初ですね調べてたんですが、ギアかけではなくて、ここのモーターのもつれっていうのが原因かなと思います。あのまあということでこちらですね、まあ、最善を尽くしてやったんですが、まあ、こんなもんかなと。まあ、ここはちょっと改善できませんでしたが、もうこれでこの機械はですね、終わりにしようかなと思います。まあそんなわけでちょっとしこりが残る動画となってしまいましたが、これでこの機械はですね、まあ、私が末永く、使っていこうかと思っていますので、まあいいかなと思います。まあそんなこんなでですね、まあいろいろやってきましたが、これで一旦クローズということで、終わりにしたいと思います。本日の、動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。